それでは次回2月17日金曜日から放送の番組内容をお知らせします。次回のアイウェーブ松阪は市政功労者表彰、埴輪館冬季企画展、中部平成大の発掘調査などご覧の内容でお送りします。この後30分からの特集コーナーでは国際交流員ダイアナストレイロのティータイム松阪をお送りします。次回のアイウェーブ松阪もぜひご覧ください。それではこれで失礼します。